山尾美志夫さんの、ピースフル9という曲でございました。イントロに勝手にタッピングをつけて、このなんか伸びやかなものを際立たせたいなみたいな、勝手なイメージでタッピングをつけさせていただきましたって感じの、このタッピングが何より難しかったっていう、自分で作っておきながらなんやねんなこれっていう感じで、お届けしましたけども、ライブがあさってじゃない、もう明日ですね、9日木曜日、下北沢ビッグマスであるわけなんですけれども、私は2番手で、1番手はお世話になっている上川圭司さん、シンガーソングライター、毎週、日曜日は代々木公園前で弾き語りをされている上川圭司さん、すごく曲もいいし、ギターも歌もとても聴き心地がいいので、ぜひとも上川さんも聴いてほしいのと、私ももちろんその後に、演奏させていただくわけなんですけれども、その後トリでお務められるのが、西海茂と荒健さんっていうこの2人のデュオなんですけれども、超絶テクニカルなアコースティックの、弾き語りもやるっていう、もうとんでもない、もう目を見張る、でもすごく曲がかっこいい、聴き心地がいい、まあ本当目が離せない、お三方というか、まあ、とにかくは西海茂さんのギターはちょっと変態なんだけど、すごく心地いいというか、もうスカッとするほどの変態っぷり、ぜひともこれはちょっとギターフリークのみならず、音楽好きな人はもう本当来てよかったなと思える、スリーマンライブとなっておりますので、ぜひとも下北沢ビッグマスに、まあ前倒し開催なんで、緊急事態なんですかね、もう何なんだか分かんない状況だと思うんですけども、私はもう相変わらずお声のかかる限りは、底辺の、バンドマンなんで、お声のかかる限りは都内行ったり来たりしております。まあ本当これ話せばあれなんですけどもね、もう本当に腹をくくってますんで、ダイヤモンドプリプリ号の時から、という感じで、あとはまあ本当保健所の、毎年統計を見てらっしゃる保健所の、府長さんに去年の7月頃お会いしたのがやっぱりきっかけになりましたね。いろんなデータをちゃんと比べてみるっていうこと、まあ一番そのどこを見るかっていうと、やっぱり子供に どうかっていう、若い世代にどうかっていうことは、やっぱり統計をしっかり、見るっていうことは大事かなという、まあ本当私おつむも弱い、数字算数ができないばかりかおつむが弱いっていう、私も頑張ってその辺ちょっと統計をしっかり分かりやすく説明してくださる看護師さんの動画とかをまめに見ながら、そしてまあライブハウスは本当にもう本当文句言わせないってぐらいどこもかしこも対策をしておりますし、まあその中でもやっぱり子供にも喜んでもらえるような、元気な、ステージをお届けできたらなという、ことで、告知をさせていただきますっていうことと、またこれ話は全然違う、個人的なことで、この後はちょっと YouTube 限定にしようかなと思ってるんですけども、YouTube でもちょこっと話したんですが、先々週ネズミと格闘しておりまして、4日ぐらい、まあ本当夜中どうしようかなっていう感じで結構思い悩んでたんですけど、ネズミと共に寝るみたいな、まあそこまで言ってないんですけど、一応こう屋根蔵に逃げた後ネズミたちが寝静まったと私も寝てたような感じなんですけど、どうにも出てきてたんで、まあ忌避剤と、穴をしっかりこう塞いだっていうことと、それでも穴を開けてやってきたんで、なんてしつこいんだと思ってよく見たら、まあお米があった、備蓄用に、玄米を密閉してたやつなんですけど、それもこじ開けてたんですけどね、っていうのもありつつ、まあ、穀物が好きなんだな、お菓子とかは全然目に見切れない、これも前の動画で言ったと思うんですけど、ということと、2、3日ピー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 と、泣いている声っていうのが、まあ、壁の裏だと思い込んでたら、実は壁にどうやら挟まってた、子ネズミがいて、まあそやつをちょっとね、助けたっていうこともあって、まあ助けたからかなんか分かんないんですけど、まあ、そこで殺めたりしなかったのが、まあ、今全くもうここ1週間ちょっとは音沙汰なくなったっていうのが、なんか私の気持ちが伝わったのかなと、気持ちというか波動っていうとなんかあるんですけどね、このエンマの、私はエンマのパシリなんで、全生態系の、嘘をつかないっていう、エンマ大魔王の、人間だけじゃない、全生物からの嘘をつかないエンマ大魔王のパシリの私、パシリと自分で勝手に言ってる私の念力が、ネズミちゃんたちにも通じたんかなと、ここには出ないでねって、穀物も、ちゃんとしまうので、
まあ、別のところでちょっとあのね、あの過ごしてくださいっていう念力が伝わったのかなっていうのがありますっていう感じで、そういった後日談でございましたって感じで、着た T シャツは、ディフィットピタイテッドテクニカルです、ポーランドのテクニカルです、この T シャツは私根強いファンの方がもうネコカフェ時代から私が前任型金太郎というテレビ番組に出た以来兄弟でずっと応援してくださってるファンの、キングカズマさんではないんですけれども、あのそれはちょっとツイッター名なんですけど、キングカズマさんが、誕生日に合わせて送ってくれたっていう、こんな嬉しいプレゼントはないだろうって、これともう一つディカピテイトのシャツを 2枚ね、送っていただいて、もう宝の物のようにこれ講座という時にこれは着てるっていう T シャツを着て、マウリシオさんの、曲を勝手にタッピングをつけてお届けいたしました。まあ秋も夜長、秋の夜長になって、ちょっと肌寒い日々が、やってきましたので、寝やすい日も続いたんじゃないかなということで、私は寝やすい日が続いているもんで、やたら眠いっていう日も追加されてるっていうか、あのめちゃめちゃ寝まくっております。10時間ぐらい寝てるんじゃないの、まあそれは言い過ぎかな、朝方寝て昼過ぎに起きるっていうパターンなんではありますけれども、睡眠時間長いぞみたいな、まあやっぱりちょっと掛け布団が気持ちいいぞっていうっていう感じで、久々に布団を敷き始めて何日か経ちますけれども、皆様、毎日お一人様でございました。ありがとうございました。